嵐山の渡月橋は有名でありますが、平安時代の橋は現在より200メートルほど上流に架けられていて、法輪寺へ行くために作られたので法輪橋と呼ばれていました。嵯峨野の竹林を散策していますと、あまり知られていない小さな神社がありました。日本で唯一髪の毛に御利益のある神社であります。鎌倉時代、藤原の梅根之助正幸公が祀られています。亀山天皇の時代、皇居の宝物護衛にあたっていた正幸の父元春がお預かりしていた宝物をなくし、責任を感じ宝物を探すために諸国の暗夜の旅に出ました。下関で生計を立てるために正幸が始めたのが髪結いでありまして、日本最初の利用業だと言われています。髪の毛に関しましての悩みを持っている人は大勢いらっしゃることでありましょう。その方々の願いがこの絵馬の一枚一枚に魂を込めて書かれているのです。ぜひ願いを叶えてください。神塚は願い事をしながら切った髪の毛を納めると御利益があると言われ、毎年大祭日には髪の毛への感謝の気持ちを込めて髪供養が行われます。その日は理容美容業界のみならず、髪への御利益を求める多くの方々が参拝されています。